国往来トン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 タクンボーイ。どうも皆さんこんばんは、いやこんにちは、おはようございます。皆さんは、僕はこんにちはですけどね。なんと今回100の質問に答えてきます。よいしょ。100ということなのでね、もうポンポン答えていかないといけませんので、テンポよくやっていきたいと思います。答えていきますよ、質問に、あらゆる質問に答えていきますよ。皆様のアンサークエスチョン、逆かクエスチョンアンサーでやっていきますから、よろしくお願いしますよ。よーい、スタート。バナナの神さん、いつも面白い動画ありがとうございます。質問なんですが、いつも動画を作るときにどうやってあんな面白いネタが思いつくんですか？これはですね、僕は日頃日常生活で見たものをコントにしておりますので、まあ日常が面白いってことだと思います。大福先生、鈴木メトロさんとの出会いはいつですか？メトロさんとの出会いね、これは4月ぐらいかな、 TikTok で出会いました。ゆうきさん、いつも楽しく見させていただいています。質問です。駅員時代、駅員やってて良かったと思うことは何ですか？これからも応援しています。ローラに会えたこと。野上博文さん、仮面ライダーは好きですか？そして好きな仮面ライダーは？仮面ライダー好きですよ。一番好きなのは電王。普通の人間さん、いつも楽しく見てます。駅員時代、新車が来るとおーみたいになったんですか？ならないですね。早手田中さん、いつ頃から YouTube を始めたんですか？めちゃくちゃ気になります。2018年かな。多分一番最初に上げたギャグが、サーフィンスノボーかっこいい、僕は電車に乗ってます、ガタンゴトン。エスターチャンネルさん、海外から見てます。最近めっちゃハマってます。たくあんさんの絶対乗った方がいいという列車を教えてください。飯田線の特急稲地号。ゆずボールさん、ご出身の地域の魅力について教えてください。僕の地元は長野県飯島町なんですけども、なんと言ってもリンゴ畑がいっぱいあります。演出家になりたいうぷ主チャンネルさん、質問が2つあります。1つ目が、たくあんさんがいた鉄道会社はどこですか？2つ目は、編集ソフトは何を使っていますか？1つ目は JR 東海、2つ目はプレミアプロ使ってます。 FZYXP さん、たくあんさんってたくあん好きなの？大好き。仙台人さん、彼女はいますか？そうですね、当たり前です。たくあん製にたくあんガールが5人ぐらいいます。午後の紅茶さん、人参美味しいですよね。ボン、ちょっとボーイ。ゆうゆうアイスさん、たくあんボーイさん、こんにちは、それかこんばんは。質問です。たくあんボーイさんが好きな YouTuber さん、もしくは好きな TikToker さん教えてください。YouTube これからも頑張ってください。好きな YouTuber は鈴木メトロさん。TikToker はウンバルンバさん。特別ではない快速さん。最近めっちゃ見てます。駅員時代一番最悪だったことは何ですか？思い出したくないかもしれませんが、よろしくお願い申し上げます。体調にも気をつけて撮影頑張ってください。でもやっぱりクレーマーに絡まれた時ですね。僕の名前を言えって言われて、本名が市村清彦って言うんですけどもね、書き方どうやって書くんだって言われて、市町村の市に、村って書いて、清彦はどうやって書くんだって言われて、清らかな彦星ですって言われたら、俺の彦やろ！ぶち切れられました。彦星の彦ってロマンチックに言うなって怒られました。最悪でした。コナンさん、好きな初メロ教えてください。ドラえもん。ラブズオンリーユーさん、皆さんが質問してないようなので、なぜたくあんボーイという名前で活動を始めたのですか？まあ、僕がね、地元長野県にいる時にね、おばあちゃんがいつもたくあんをトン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 って切ってたんですね。で、僕その当時芸名を考えようとしてたので、おばあちゃんがね、台所でたくあんを切ってる後ろ姿を見て思いついたんですよ。でもうちのおばあちゃんね、ちょっと背が小さくて髪の毛が短いんですよ。だから少年のように見えるおばあちゃんなんですよ。だから少年がたくあんを切ってる、たくあんを切ってる少年、たくあんボーイ。タルタルさん、よく出てくる駅の名前的に愛知の東三河に住んでます？東京にいます。神谷さん、聞きづらいですが、駅員を退職された理由を聞きたいです。もともと高校の時から芸人を目指してました。でも養成所に行くためにお金を貯めないと、上京するためにお金を貯めないと、そう思いまして僕は就職しました。そして JR 東海というところに入りました。西村チョルス旧三つ館チャンネルさん、いつも見てます。いつも優しい先輩とかいましたか？他にもいつも怖い先輩とか、ちょっとねミスした時とかに居酒屋とかに連れてってくれてね、まあまあ頑張れよ、最初はそんなもんだよっていう感じでね、いつも励ましてくれる先輩いました。怖い人もいましたね。切符の5発売しただけでブチ切れられて、お前何やったんじゃ。 C さん、オレンジ色の次に好きな色は何色ですか？黒色ですかね。水星ハートさん、質問です。
たくあんさんは長野出身だと聞きましたが、長野のおすすめ観光スポットとか知りたいです。東進、かっこ佐久、上田にはよく行きますが、南進、伊那、美濃は、飯田の方はあまり行ったことがなくて、わら。そうですね、僕的におすすめは、最近ね、高森町ですかね。ドン・キホーテができました。大家大川さん、質問。駅員時代に嫌な上司はいませんでしたか？もう駅長ってバチバチでしたね。朝礼の時にネタを披露させてもらった時に、駅長をね、ちょっといじるネタとかをやってましたね。なんだかんだでも。味噌汁村さん、いつもお疲れ様です。質問です。たくあんさんが中学時代に心に残っている出来事は何ですか？数学の授業の時なんですけど もうめちゃくちゃ数学が嫌いだったので戸棚に隠れてたんですよね、友達と一緒に。で、授業が終わった後に給食があるから出てったら、その先生に見つかって、お前今日休みじゃなかったのか、問い詰められて戸棚にいました、反省しろって言われて、職員室で正座させられて、数学の時に使う物差しでペンペン叩かれたのを思い出しますね。ロリアンさん、いつも動画見させていただいております。たくあんさんが駅員だった時に楽しかったことは何ですか？駅に立ってるとね、やっぱ豊橋駅新幹線も止まりますので、芸能人とかが結構来るんですよ。ローラとか出川さんとタンニャさん、キャインさんとかいろんな方通りました。アメロンさん、質問失礼します。駅員時代、勤務時に体調が悪くなったことってありますか？また体調管理法はどのように行っていましたか？僕昔からお腹が弱かったので、特に改札って寒いじゃないですか。だからお腹冷やさないように、まあ腹巻きはねもう年中してるんですけど、プラスしてこの革靴に春回路を貼って足も温めて、もうしっかり防寒対策はしてましたね。ネクタイ浜西のチャンネルさん、好きな車内チャイムありますか？私はワイドビューチャイムが好きです。誰がサバ缶だよさん、質問です。いい天気ですか？曇ってます。コムドットココロドット切り抜きたくあんファンさん、前ライブにご停車したコムドット切り抜きです。どうも、質問です。睡眠時間っていつもどれぐらいですか？たくあんさんの本名の最初教えてください。編集ソフトは何を使っていますか？睡眠時間は8時間。本名の最初は市村です。編集ソフトはさっきも言いましたけどプレミアプロ使ってます。月額3000円ぐらいかな。田中さん、たくあんさん大好きです、ハート、オラと結婚してください、ニコすんごい適当に作ったチャンネルさん、もしかしてティモンディ高岸さんに影響を受けてます？KD さん、駅員時代のトラウマとかあられますか？あられます。ヒトさん、ザブーン、たくあん食べちゃお、ザブーン、鈴木も食べちゃお、どっちが好きですか？ザブーン、たくあん食べちゃお。 OHCOCK さん、持っている交通系 IC カードは何ですか？トイカ、スイカ、パスモ。ケンケンさん、肉のタレといったらわさび醤油ですよね、レモンです。うまみなさん、いつも楽しみに動画見てます。駅員時代、一番嬉しかったこと、辛かったことを教えてください。駅で表彰されたことがありましてですね、笑顔大賞みたいな賞をもらったんですよ。東海エリアで数名選ばれるんですけども、その中に選んでもらって本社でね表彰されたんですよ。その時はすごく嬉しかったですね。でもそこで一発ゲームをやってめちゃくちゃ滑ったのを思い出しますね。辛かったのは起床遅延をしてめちゃくちゃ駅長に怒られたことです。 SHIC さやさん、いつも面白い動画ありがとうございます。毎回笑わせてもらってます。たくあんさんが思う駅員ならではの楽しみや嬉しさは何ですか？やっぱり駅というところはですね、まあ車掌さん、運転士さんはこの電車に乗ってますよね、乗務してますので移動することはあるんですけど、駅員さんはやっぱりそこの駅にいますので、駅の顔となりますよね。だからこそやっぱりいつも来るお客様とね仲良くなれたり、芸能人の人に会えたり、そういったところは駅員ならではの楽しさだったり嬉しさなのかなって思います。はやて田中さん、得意だったスポーツとかありますか？今の伝説になってますね。僕が小学校6年生の時に大倒しっていうね種目があったんですけど、あの時の運動会もう誰もが予想してなかったでしょうね。ピストルがバーンってなってスタートしました。開始10秒で赤組の棒が倒れました。僕が倒したんですよ、あの棒。逆にね、弱々しいからこそノーマークだったんですよ。普通押さえつけられるんですけどね、僕はノーマークだったんで、もうめちゃめちゃね、真正面から突っ走ってって、で、目の前にいたのが、そのちょうどいとこのね、カイトっていうやつだったんですよ。いとこのカイトのこの肩にボーンって乗って、肩を踏み台にして、もう棒のてっぺんによじ登りました。そしてその棒をなぎ倒すというね。10秒で終わりましたよ、戦い。大見せに行きますよ。
みかんかんさん、今でも残っている職業病はありますか？たまに確認するときに指差し確認はしちゃいますね。あと時計の見方。増田あゆ子さん、たくあさん、いつも拝見させていただいています。質問です。なぜ動画投稿を始めたのですか？僕は芸人っていうところもありまして、やっぱり舞台で立ってネタを披露する、そういう活動がメインだったんですけども、このコロナになってからなかなかね、舞台に立つ機会が減ってしまいまして、だったらどこで表現しようってなった時に YouTube というところがね、盛り上がっていたので、じゃあ YouTube で今やってるネタをね、上げていこうというところでまず上げてったんですよね。これからもお願いいたします。エビチーズグラタンさん、元は駅員ということで、駅員さん時代のことについて、好きな女性のタイプは？一歩引いて見守ってくれてる、そんな存在。まあ、決してメインになろうとはしないんですけども、ただ、まあ、全体からして見るとやっぱ輝いてるんですよね。メインにはなろうとはしないけども、隅でこっそりといつも笑顔で見守ってくれてる、そう、たくあんみたいな存在の方ですね。勝上勝成さん、いつも動画見させて笑っています。駅とかで有名人とかと会ったりするんですか？ローラ、江川さん、アンニャさん、キャインさん、オアシスさん、金太郎さん、長州小力さん、ナナさん、いつも楽しく見ています。いつか鈴木メトロチャンネルさんと山手線ゲームしてほしいです。鈴木メトロさんのいいところ山手線ゲーム。二郎系ラーメンが好き、優しい、はあ、雪女さん、誤って線路に落ちたり入ってしまった場合の対処法を教えてください。電車が迫っていると仮定します。すぐに周りの方が非常停止ボタンを押してください。石川慎之介さん、大阪府の南海電鉄って知ってますか？遅くなったので採用されないかな。採用しちゃいました。リーフさん、京急の車両や企業努力って素晴らしくないですか？素晴らしい。ゆいぴーさん、いつも楽しく拝見させていただいています。私は今現役の駅員なのですが、もうすぐ車掌試験があります。たくあんさんは車掌試験を受けましたか？受けたのであれば一番勉強しなければならない科目を教えてください。それとよければ何かエールを送ってもらえたら嬉しいです。涙、車掌試験は受けてないのでエールだけ送らせていただきたいと思います。ゆきさん、頑張れー、頑張れー。雪だるま ONGRMR さん、今年の目標は YouTube50 万人突破。おぎつねさん、いつも見ています。どうしたらたくあんさんみたいにネタが思いつきますか？カフェに引きこもって白いノートを出して鉛筆を出してずっと考えてれば出てきます。抹茶大好きさん、いつも子供を寝かしつけてから見ています。質問です。そのオレンジの制服を選んだ理由は何ですか？実はですね、僕が会社を辞めるときにですね、お世話になった先輩がプレゼントしてくれたんですよね。コンソメスープさん、駅員になるまでについてお願いします。高校3年生の時に求人票を見てたんですけども、まあ、最初ねどこに行こうかなって考えてた時に、まあ、先生がですね、ここをお前受けてみたらどうだ、差し出されたのが東海だったっていう感じですね。受けるまでにはね、なんかいろんなセミナーに行ったりね、面接の練習したりいろいろしましたけども、まあ、僕でも慣れたんでね、皆さん慣れると思います。アイマングさん、韓国から見てます。ほのぼのしたり楽しかったり、いい動画ありがとうございます。ところで、海外の電車とか地下鉄は乗ったことありますか？日本とどう違いましたか？ちなみに韓国では山手線と似た地下鉄ソウル2号線があるので、いつかコロナが終わりましたらぜひ乗ってみてほしいです。あと緊迫した状況で流れる BGM の情報も知りたいです。海外の鉄道は乗ったことないんですよね。いつも流れる BGM はアーティストっていうアプリです。タギサさん、いつも面白い動画をありがとうございます。質問ですが、普段動画を作る際に心がけていることは何ですか？もしあれば教えてください。見てくれてる皆さんがスマホの前でね、笑顔になってくれてるかを想像しながら作ってますね。一輪車ボールお兄さん、こんにちは。目標最終チャンネル登録者数は何人ですか？いつも面白い動画ありがとうございます。1億人です。コントシさん、吉野家が好きなのですが、たくあんさんは吉野家を食べたことがありますか？気になります。長文コメ失礼しました。吉野家はありありです。北陸の鉄人さん、質問です。好きな路線は何ですか？飯田線と厚見線です。ご飯おいしいさん、最初にバズった動画はいつ頃のどんな動画だったんでしょうか？
その時の気持ちも教えてください。遅延症をストックしてる学生っていう動画だったと思うんですけども、全然ね最初500回とか1000回とかして行ってなかったんですけども、突然ね100万回200万回と増えまして、で結構周りからもね、え、前の動画すげえじゃん、100万回回ってるよっていうことを聞いて、ちょっと自分は最初実感なかったんですけど、うわすごいなと思いまして、僕より先にね鈴木のメトロさんとかバズらせて登録者もボンボン伸びてたので、うわすごいなと思ってた時に、1ヶ月後ぐらいに僕もバズった動画が出てきたので、めちゃくちゃ嬉しかったです。田村和恵さん、まだ動画を見始めて1ヶ月ぐらいですが質問です。シェイシェイついでに恋ダンスよいしょはどういう意味ですか？何回聞いても楽しそうですが、皆さんに元気をあげてるのかな。とりあえず皆さんにありがとうの気持ちを伝えたいっていう意味でシェイシェイなんですけども、星野源さんの恋ダンスで最後てんてんてんっていうところがあるんですけども、そこをちょっと使わせてもらってですね、シェイシェイついでに恋ダンスってやらせてもらっております。皆さんよろしくお願いします。坂向ケアさん、東京の駅で好きな駅はどこですか？下北沢ですかね。東大チャンネルさん、質問、マクドナルドで好きなハンバーガーは何ですか？ベーコンレタスバーガー。ミッドサマーさん、たくあんが好きですか？フランダイーシケークラさん、今年で何歳になりますか？25です。ゆうきさん、 JR 東海に所属していたんですか？こうちゃんこうちゃん、岩倉高校運輸科ご出身ですか？駒ヶ根工業機械科出身です。バカボンのよっちゃん、ストレス発散してますか？しゃあ、危ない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 。あずきさん、好きなご飯何ですか？ハマチが好きなんですよ、わさびありで。ウィーレ実況者コウタさん、結構するなら前の彼女本田翼、長野芽衣、結構する、はてなはてなさん、田舎の電車事情について思うことはありますか？二両編成なのにすっかすか。はや、かっこ、はやりーず、まんじたいさん、絶対配信見る、見てね。いともこさん、元駅員さんですか？はい。鉄道大好き TV さん、ラーメンは、ソフテン X、ネザライト X さん、大学はどこの大学ですか？何学部ですか？まあ、高卒で。デレさん、アプリゲームはしてますか？乗り換え案内はアプリゲームに入りますか？ココナツさん、愛と恋の違いは何ですか？たくあんといぶりがっこみたいなもんですよね。たくあんにスモークを浴びせるといぶりがっこになりますよね。わかります？そう。恋に煙をかけたら愛になるんですよ。ということでね、こんな感じですかね。100個の質問に答えさせていただきました。いやー、実際ね100個以上答えた気もするんですけどもね、皆さんたくさんのコメントをありがとうございました。またね、機会がありましたら質問コーナーやらさせていただきますので、よろしくお願いいたします。ぜひね、たくあん TV ですね、ご乗車お待ちしておりますので、駆け込み乗車大歓迎でございますので、よろしくお願いいたしますね。途中下車はやめてくださいね。皆さん、そのまま乗ったまま10万人へ進んでいきましょう。今回終わりにしたいと思います。いつも皆様ご視聴ありがとうございます。シェイシェイついでに恋ダンスよいしょ。